昨日、仙北市の山にキノコ取りに出かけた高齢の女性2人の行方が一時分からなくなりましたが、無事発見されました。一時行方が分からなくなっていたのは、いずれも鹿角市花輪に住む71歳とその親戚で85歳の女性2人です。2人は昨日午前10時ごろ、仙北市田沢湖玉川の山に入りキノコ取りをしていましたが、夕方になっても戻りませんでした。警察と消防などが今朝から捜索したところ、午前9時過ぎに発見されました。71歳の女性は腕の骨を折る怪我をしましたが、2人とも命に別状はありません。はい、この女性2人は一緒に行った夫と別れ行動していました。午後3時ごろ迷ったことに気づき、およそ2時間ほど帰り道を探しましたが、これ以上歩き続けるのは危険と判断し、雨をしのげる場所で救助を待つことにしました。雪慣れた山だったため、2人は携帯電話を持っておらず、軽装でした。警察によりますと、2人が移動せず、一つの場所にとどまったことが早い救助につながったということです。しかし、雪慣れた山でこそ油断せず、天候を確認し、装備を万全にするなど、対策をしてほしいと呼びかけています。